2023年7月9日 GGC 高崎本店に武井壮さんがご来店してくれました。ありがとうございます。しかもこんなに素敵にサインまで書いていただきありがとうございます。 GGC 高崎本店はステーキとハンバーグ専門店です。よかったらお店にもぜひいらしてください。武井壮様ありがとうございます。